おまじない。おお、いっぱいいっぱいいる。そんなに大きくないですけど。これ流します。ちょっと今日の暑さはやばいですね。とんでもない暑さです。コバスは湧いてたんですけどね。亀や。コバスはいっぱいいてますね。もうバスが湧いてる。無反応ですね。バスはね、うろうろ小さいですけど、
見えるんで、まだ可能性はありますね。お、いる。20センチぐらいのやつがいる。ボイルもちっちゃいボイルは出てるんですけどね。まあ見渡す限りブラックバスは目に入ってくるんですけど、食ってはくれませんね。まあ、魚も小さいですし。平常前になんかね、顔でも出してくれたらいいんですけど。